はい、どうも。ではですね、デカール針の鈴木やっていきたいと思います。あの後ですね、すぐ見つけました。ここのデカールですね。まあ気をつけなあかんですね。よいしょ。今日はこっからこのね、フロントのヘッドライトになるのかな、この辺から貼っていきたいと思います。よいしょよいしょ。2の L。 よいしょ。スポンサーのデカールまで行けるとね、もう残りはもうほとんど終わってるというか、見えるというかね、終わりが見えてくるんですが、まだまだ貼らなきゃいけないのが余計あります。よいしょ。 L、 ここここのね、横のこのラインと合わせた方がいいのかなっていうことなので、先にねこっちの横を貼りましたが、よいしょ。よいしょ。ちぎ目を慎重にして、いきます。ドライヤーまた当てます。ちょっと待って、ここの細いところがねピッと貼れるかどうかっていうのが重要なポイントなんじゃないかなと思いますけど、先にこっちの横の方を貼りましょう。貼ってしまいましょう。貼ってしまう、貼ってるんですけど位置決めをしてしまうというか、このね折り込みを、で次はこっちの方からね、こういう向きでドライヤーを当てます。こういう感じでね。で、こう貼ると、ここがね、段差ができちゃうんですよね。これがね、ちょっとね、どうなってるのか、実写の方ではね、どうなってるのかっていうのが、あれなんですけど、よいしょ。フロントから見た貼り付け図も欲しかったですね、その辺考えると。よいしょ。まあ、この辺のやつは、基本的にその、なんて言ったらいいんですかね、皆さんそのこう実写の写真とかね、資料集とかを持ってる方がほとんどだと思うので、こういうねスタジオ27とかタブデザインとかそういうのを持ってらっしゃる方は、あ、そういうのをね使う人っていうのはどっちかっていうとその辺考えると万人受けというか、そういうのではないんでしょうね、などと勝手に思ってしまいますが、ある程度のその工作技術だとか、そのナンバープレートとかもそうですけど、そういうのがないとちょっとやってけないのかもしれないですね。やってけないって言い方もあれですけど、うまいこと貼れないというか、本来の位置をちゃんとわかる人がこういうのを手つけてねとか、そういう意味合いもあるのかもしれないですね。よし。
よし。こんな感じですかね。よし。よし。では、次は。やらかしちゃったところですね。ここの横の。で、一応このストラトスターボのデカールですね。シートベルトの、ベルトパッドのところのデカールと、ヘルメットのデカールがついてます。まあ今回はフィギュアは作らないということでね、させてもらってるんで、そのヘルメットのね、デカールとかを使うことはないんですけど、で、シートベルトのもね、今回もこのままでということなので、特にね、追加工作とかはしません。よいしょ。今度は失敗しないように。じゃあ L の方か。よし、ちゃんと全部動くな。大丈夫だな。にして、よいしょ。で、ちょっとだけですね、これ横は長い感じになるんですね。で、かつここのロゴが折れ込むような形で貼ることになってますね。この辺かな。よし、行きまーす。で、ここの折れ込みがうまいこと今ね、熱で曲がってくれたので、このまま貼ってしまいますが、よいしょ。反対側も。またで、ドライ当てまーす。こんな感じでしょうかね。よし。だいぶ先が見えてきましたね。よいしょ。
で、ここのボンネットのデカールなんですけど、ボンネットエンジンフードのデカールなんですけど、ここにねスリットの本数がピーピーピーってなるので、このスリットの本数に合わせて貼りたいと思います。とこっちが1,2,3,4,5 本目と上が面ですね。1,2,3,4,5 本目ここですね。大丈夫やな。1,2,3,4,5 本目。で、ここに HF の文字ですね。ちょっと、このゼッケン自体が前気味になっているので、ちょっとここが窮屈になるかなっていう感じですけど。で、こっち側が反対側のカウルのところのが1,2,3,4,5 4本目と5本目の間ぐらいですね。よいしょ。4本目と5本目の間、1,2,3,4,5 この辺ですかね。よし。反対側の HF の文字と。はい。では、次は、よいしょ。ステップに貼るデカールですね。まだちょっと、この、カンパニョーロのロゴですが、この黒いやつは一番最後に、この次に貼ろうと思います。よいしょ。そのうちにリアウィングを用意しておこう。リアウィングの方もね、いろいろと貼るデカールがありますので、よいしょ。よいしょ、OK。
の下の黒いやつの気泡が残ってた。よいしょ。こんな感じですね。ではフロントスポイラーというか前のこの黒いやつをね貼りましょうか。これね1台目というか貼ってもう貼って終わったやつですね。試しにという感じで貼ったやつなんですけど、結構ね1気目がシビアなんですよね。なのでちょっとうまいこといけるかどうかっていうところはあるんですけど、一応上下が決まってるので、よいしょ。上下の判断はここのね断面の切れ目というか切れてる角度をね見ていただければわかるかなというふうに思いますが、この辺ですかね。だいたいいいとこ来たかな。行きまーす。こういうふうに、ここに関してはこういうふうに、この縦方向に、車から見て縦方向に、綿棒をコロコロします。横方向に、こっちの方向にやると、変に伸びちゃったり、しわ寄っちゃったりするんですよね。というか、しました。そういうこともあって。端っこの方はね、こういうふうに横にやって、こう引っ張ってあげるような感じって言ったらいいんですかね。密着が弱いなぁと思ったら、ドライヤーを当てるみたいな。そんな感じでしょうか。はい。できました。で、自分なんですけど、このレーシングカーの場合、ここの、このね、モールドのところですね、刃を入れるときと入れないときがあるんですけど、最近は基本的には入れてません。なんでかっていうと、いつも、失敗してパキパキに割れちゃったりとかするからです。
その辺ね、うまいことやる人だと、こう切れ目入れた後ね、綺麗に密着っていうことができるんですけど、できるんでしょうけど、自分がやるとね、これこんな感じになっちゃうんですよね。見えますかね。断面が綺麗に切れないんですよ。こいつはちょっと試しに切ってみたんですけど、こういう風になっちゃうので、自分は基本的には最近はモールドに合わせて切ることはしないようにしてますね。よいしょ。まあ、この辺はまあうまくできる人だったらまあやっちゃっていいと思うんですけどね。あ、20分過ぎてた。じゃあ一回切ります。ご視聴いただきありがとうございました。